皆さんこんにちは。命を守る参議院議員の川田隆平です。命を守る会の総会を4月の10日に開催をさせていただきました。この総会の方はですね、昨年はコロナ禍にあってオンラインでのみ行ったんですが、今回はこのオンラインと会場ということでハイブリッドで行わせていただきました。その総会でも今年の活動報告、活動予定ですね、活動の方針などを報告発表させていただいたんですが、ぜひ今年はオンラインのイベントをぜひ増やしてやっていきたいと思っています。なかなか今コロナがこういった状況の中で、実際に直接お会いしてお話しすることっていうのが、たくさんの人を集めてっていうのはちょっとできない状況ですので、ぜひインターネットでこうした Zoom を使ったりとか YouTube ライブですとか、それからFacebook ライブなどもこれから活用してですね、ぜひFacebook のライブなんかも活用して皆さんとの交流をぜひしていきたいというふうに思っております。ぜひそういった機会をこれから頻繁に作らせていただきたいと思ってますので、ぜひご参加いただければというふうに思っております。そういった YouTube ライブですとか Facebook ライブの使い方がわからないという方は、ぜひコメント欄に書いていただければ、そこから YouTube ライブや Facebook ライブの使い方のページをリンクしたりとか、そういったこともコメントにつけたりですとか概要欄につけたりということもできると思いますので、ぜひYouTube ライブや Facebook ライブ、そのライブ放送でできる方法を今どんどん素人でもというかですね、今まではプロしかできなかったようなことがどんどん、このインターネットの機械もですね、どんどん民主化というか本当に価格がほとんど値段もかからずにライブ放送ができる時代になってきました。ぜひそういった意味でやっぱこれからそういった Facebook ライブや YouTube ライブをできるだけ使って皆さんと直接こうつながることができる、直接ではないんですけども、インターネットを通じてつながることができるような機会をこれからますます対応していきたいというふうに思ってますので、ぜひ皆さんものまたコメントを寄せていただければと思います。ぜひこんな時間がいいとか、なんか平日の昼間がいいとかですね、土曜日がいいとか日曜日がいいとか、夜がいいとか、深夜がいいとか朝がいいとか、なんか皆さんの希望があったらまたぜひコメント書いていただければと思います。そういった皆さんの都合のいい時間にぜひできれば開催したいと思っておりますし、それからもちろんインターネットは場所もいろんなところでできますので、こんな場所で開いてほしいとか、今日もこの外が見えるところ結構きれいだからいいんじゃないかとかスタッフと話しておりますが、ぜひそういったこんな場所でやってほしいななんていうのがありましたら、なかなか遠くにはちょっと今行けないかもしれませんが、できるだけ皆さんのそういった希望も取り入れて、こういったライブをやっていけるように頑張っていきたいと思っていますので、ぜひよろしくお願いします。今日も視聴いただいた皆さんどうもありがとうございました。ぜひ今後とも YouTube のこのコメント欄、そしていいね、そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それからブログの方も合わせて今毎日更新をしておりますので、ぜひブログの方にもぜひコメント、ブログのコメントはあまり載らないんですけども、ブログの方にもぜひいいねをぜひよろしくお願いします。ブログもですね、結構見てる方が増えるとですね、アメーバブログっていうのは政治家ランキングっていうのがありまして、政治家ランキングもですね、最近30位以内にようやく入ってくるようになってきてますので、またぜひ見ていただける方が増えると、またより見ていただける方のまたその目に触れる機会も増えてくると思いますので、またぜひブログと YouTube とそれから毎週金曜日にメルマガも発行しておりますので、メルマガの登録の方もまたぜひよろしかったらよろしくお願いします。そして本当にコメント欄ぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。